あれあの人なんであんなとこで寝てんの？もーちゃん、涼しくなったからとはいえ何ですか、あんたこんなとこで寝て。ちょっと何してんのあんた。えお兄ちゃんがおんのかいな。何してんのお兄ちゃん。早く掃除しなさいあなた。もーちゃんつつかれるよ。大丈夫？もーちゃん、出てるか見ないでか。出てる。